もう10年前じゃ考えられなかったことが論点になっているということ自体、まあこれはいいことだと思いますが、僕は今日は言いたいのはね、何を見て投票するか、はい、各政党のもちろん主張っていうのは大事なんで、うんうん、それは基本だと皆さん思われてると思うんですけどね、はい、僕はある意味でこれ大間違いだと思うんですね。うん、で、というのは、多くの民主主義国、つまり、ま、政権交代が頻繁に行われているような国で、選挙は何を見るかというとですね、前の選挙から自分はどう変わったの？世の中どう変わったの？社会はどう変わったの？で、良くなったと思ったら、今の党に投票するんですね。で、悪くなったとか変わってないから不満だとか、という人は、そうではない党に投票するんですよ。それが一番楽な投票方法です。わかりやすいですね。そんなのだってね、経済な財政なんてなら分かるわけで、原発がどうだとか、憲法改正だとか、国際関係だとか、ね、わかん、それは全部勉強してからかい、みたいな。そんなもんやってる人はなかなかいませんよ。そうですね。問題は前の選挙と今の選挙の間に自分の給料は上がったの下がったの、自分は出世したの出世してないの、自分の生活は良くなったの良くなってないのということを考えると誰でも投票できるわけですよ。確かに。で、さて、じゃあ前の選挙っていつだったかというと、うちの学生なんか知らない人、知らない人多くて。本当ですか？本当困る。いや、だから、まあ、いろんな選挙あるじゃないですか。まあ、参議院議員の選挙じゃないですよ。うん、衆議院、前の衆議院、まあ、もちろん前の参議院から見たけど、今回見るのは衆議院議員なわけで。つまり日本の下院ですよね。衆議院議員の選挙がいつあって、で、その時に、政権与党は何を公約としていたか。果たして4年間、これ4年間なんですよ。はい。だから2017年の10月ですよ。そうですね。その時に安倍政権は何を公約を言っていて、4年間でその公約は果たしたのかどうなのか。最もわかりやすい基準じゃないですか。はい。で、まあ今日はね、こんな短い時間で全部そのご紹介できないんですけど、はい、まあちょっと調べれば出てますよ。いくらでも。うん。で、まあ2017年の、10月に衆議院解散なんですけど、これ解散って必ずほらメディアがタイトルつけるでしょ。何解散だったか覚えてます？国難突破解散。私さん、国難突破の国難ってどういう意味かわかります？国難。国難ですよ。国の難。ええ。そうです。もう難儀なことですよ、ですから。何が国難だったか。何が国難だったか。覚えてます？例えば、北朝鮮のミサイル発射ですよね。二つなんですよ。そうです。だから北朝鮮のミサイル、うん、北朝鮮の脅威と、もう一つは、はい、少子化。その通りですよね。そうです。さあ、どうなりましたか？北朝鮮の脅威はなくなったんですか？なくなってはいない。むしろ、またミサイル撃ってますね。うん、そうですよ。うん、もうだから、政府なんて別に大したことやってないですけど、別に。けしからんとも言ってないですよね。うん、あともう一つ少子化ですよね。良、はい、くなったんですか？なってないですね。ちなみに私の調べた限りでは、少子化に関してはですね、出生率は落ちてますね。ね、数字はね、私あちこち書いてて、後で調べます。今数字を引用はちょっとできませんけどね。うん、でも子供庁を作ろうって言ってるような時代ですよ今。あれから4年経ってね。そうですそうです。実際本当に子供ど真ん中ということを言ってた野田聖子さんが、はい、そのなんだ、総裁になってれば、まあ別でしょうけど、うんうん、結局は、消えましたですよね。だから結局ね、その二つは、脅威としては残っちゃってますね、うん。で、これね、ちょっと私の邪推だと思うんですけどもね、まあ邪推であってほしいんですけどね。ちなみにその4年前の10月、ちょうど4年前ですよ、衆議院解散しましたよね。はい、その3週間ぐらい前に何があったかわかります？17年の9月。17年の9月。ええ。いろいろあった先取り1年目。こんなの覚えてるって いたらすごいです。なんかヒントないですかね。ヒントはね、今日のテーマと関係あります。今日のテーマと関係ある。今日のテーマとか。答えていいですか？どうぞ。小室圭さんと眞子さんの婚約発表です。そうかそうか。
そうか。はい。あの時すごくお祝いムードで放送したのを。すごいお祝いムードです。覚えてますよ。はい。で、その3週間後に解散です。そうでしたか。はい。で、ちなみに、まあ、それが国難突破でしょ、うん、で、今回は、ちなみに、この選挙の真っ最中に、この二方の結婚ということがありますね。そうですね。まあ、これ偶然だと私は思いたいですけどね。うんうん、あまりにもでも、すごいですよね。本当ですね。だからちなみに会社のタイミングは総理大臣が決めますから、はい、政権与党の思惑が当然働いてるわけですよね。もちろんです。これ、天皇とは言わないけど、天皇制の政治利用にはならないのかな。これまずくないですか、これ。抵触しそうですよね。ですよね。うん、もうこれ、そう言われると。定食メニューと言っちゃいましょうか。定食メニュー。全然違うし。4年前の、安倍政権の時はすごいですよ。この国を守り抜くです。はい、自民党政権公約2010。ポスター覚えてます。でね、はい、安倍政権はやっぱすごい自信持ってるんですよ。今までの成果ってガンガン出してるんですね。アベノミクス5年間の実績。名目 GDP50 兆円増加。若者の就職内定率は過去最高。これは事実ですね、はい。で、企業収益、過去最高。これも事実です。まあ、ちなみに賃金のことは言ってないんですけど。だからね、すげえ自信なんですよ、はい。で、今回の岸田政権のこのホームページのこれはね、今までのことは触れてません。すべて未来のことです、はい。で、政権与党が野党と一緒に未来のことはこうやるっていうのは、もちろん聞いていいんですけど、一番大事なのは何をやったかです。常に言うの。例えば、ここで何書いてるかと、生産性、劇的な生産性の向上で国民の所得を増やします。これ4年前の公約です。さて、生産性はどうなったの？日本のね、日本生産性本部のデータによるとですね、まあ、日本の GDP、これは縮小してます。はい。600兆円の GDP にやるっていうのは、これも裏切られました。553兆円ぐらいですか。ありません。少なくなってます。一人当たりの GDP も、これも順位は21位で、2017年と変わりません。2019年あたりのデータですね。はい。一人当たりの労働生産性、OECD 諸国の中で最下位ですね。最下位かな？うん、26位です。2017年の時は22位だったのを4位落としてます。で、ちなみにアメリカが3位で、フランスが7位とか。いうことで、愕然と落としているのは、このグラフ見ても分かるように、日本だけです。労働生産性も落ちています。で、まあ、様々他にもあるんですよ。はい、まあ、例えば、保育待機児童解消とか、これ2024年までに待機児童解消するプランに変わってますし、はい、まあ、ですからですね、労働生産性と、その、出生率、北朝鮮の脅威だけ持っても、4年間で、ちょっと寂しい成果ですね。そうですね。で、それはもちろん、俺は金も儲かるようになったっていう人もいるかもしれません。うん、そういう人は、その与党に投票すべきだし、うん、そうじゃない人は野党に投票すると。はい。いうのは、この投票の基本中の基本です。今から何やるかっていうのは、野党だけが言うことができるわけです。なるほど。だって野党は権力を持ってなかったわけですから。そうですね。はい。非常にわかりやすいお話です。ないんですよね、永久に。これ、補正予算を組もうとか、はい、予備費で払おうっていう話をした際に、野党は国会を開いて、その議論をすぐやろうと、はい、選挙前までにも、その追加の予算であるとか延長というのはできるはずだというふうに言ってましたが、国会は開かれませんでした。この点についてはいかがでしょうか。まあ、それは4年間の任期が決まっている衆議院の選挙をどこで入れるかというスケジュールの問題があって、で、代表質問に自分の所信に対しては全部聞いてもらって、で、そこからはまあ、各党党首討論で、まさに旧政党ですか、今。議席に関わらず、大変しっかり皆様、ご質問もしておられ、発言もしておられるので、相当そこは、むしろ、国会ももちろん重要ですし、国会の中継を見ていただいている方もいらっしゃいますよ。いらっしゃいますが、今の選挙の討論を見ていらっしゃる方も、たくさんおられ、むしろそちらの方が多いので、今、そういう意味での、いわゆるナリッジは上がってるんじゃないですかね、かえって。少し時間が残り少ないので、はい、他の話も伺っていきたいと思います。はい、記者クラブの前での、総裁などをはじめとした党首討論ありましたね、はいはい、で、あの時に印象的な場面と一つとしては、挙手をしていくつかの価値観を問うというところがありました。はい、その中で岸田さんだけが、その同性パートナーセットシーブを含めたような、そのセクシャルマイノリティ、性的マイノリティに対する理解増進法、
あるいは選択的夫婦別姓、これを進めることに対して手を挙げませんでした。これ今自民党としてはどういった議論が行われているんでしょうか。同性婚については確か前々総理の時に答弁をなさっていて、まあ、今日本国では憲法上両性の合意による婚姻になっているので、まあ、今のままではその婚姻と同じ定義の婚姻は難しいのかなと。まあ、ただ地方自治体によってパートナーシップを認めておりますので、まあ、そういったことから、まあ、どういうその権利の保護があるのかとか、まあ、どういう実際にこう非常に生活の面においてのこう生きづらさや不便があるのかということを民主主義の世界で考えていくこと、そういう考えだと思いますね。で、LGBTQ については、その LGB についてはですね、党内で、まあ、差別禁止法という言い方かどうかは別として、全く何の異論もなく、それはそういうことの差別は絶対にあってはならないということで、まあ、我が党はそのいわゆる改革同和問題についても乗り越えて法律を作ってまいりましたし、それから教育上ですね、あらゆる差別についてオーバーオールに被せている法律を持っている数少ない国なんですよ。ですからオリンピック前にですね、 LGBTQ について法律を通すべきだって言った方がいたんですが、私は IOC の方にも聞いていただいて、それから JOC の中でも聞いて、結局その議論オリパラの関係で全然なかったんですね。だからこれは日本人がどう考えるべきかの問題で、前段として同性婚について今お話されました、はい、憲法24条の話出されましたね、はいはい、あれは確かに両性の合意においてのみ基づくものだというようなそのことが書かれていますが、そうです。これはその同性婚はしてはいけないというような規定ではないですよね。もちろんそうですね。ということであれば、先ほど今の憲法だと難しいという言い方であれば、うん、その同性婚は違憲になる可能性があるというふうにも聞こえるわけですけど、となれば同性婚はこれ現行憲法でも作れるという認識は自民党では持っているんでしょうか。今の法制局の解釈では、今の普通の婚姻制度が憲法上その言葉があるわけで、それはそう書いてあるから、それと同じものは今のままではできないので、それと同じものをしたいんだったら、それは憲法改正の提案を出されるべきと、まあ、そういう議論は当然できる議論ですから、我々も憲法改正の議論4項目出してますから。今の質問は要は現行、だから今の現行憲法上に婚姻というのが書いてあるわけだから、はい、その憲法上の婚姻をなさりたいのであれば、両性だから同性ではないから、そこを明確化するような憲法改正をした方がよろしいんじゃないかと、でそれを提案された方がよろしいんじゃないかと私は思いますけどね。これ2つ、そこまでの議論を党内で憲法改正本部で詰めたことはまだないです。2つ議論がありまして、はい、1つは当然ながら憲法を変えなくても今の、結婚両性だけ両性の同意に基づいた同性の結婚というものを仮に行うのであれば、それは、まあ、立法化することは可能だというところまでは共通理解でいいんでしょうか。それは憲法の婚姻と別に書き分ければいいんじゃないですか。それは憲法に婚姻というのがあるわけだ。すなわち憲法が国家に対して個人に認めるべきと考えている婚姻の話と、それとはまた別だけど同等のものを国が用意することは問題ないというようなことですか。地方自治体でパートナーシップを敷いていると、まあ、それはふわっとしたものかもしれないですけど、それとは別のレベルで国で何らかの利便性を高めるものを立法するかどうかって、その議論はありだと思いますよ。うん、はい、もう一つ選択的夫婦別姓、はい、こちらについては今党内の議論というのはどういう段階に立ってるんでしょうか。ですから党内の議論の結論というのはやっぱり第5次男女共同参画白書だなと、計画に書かれたものなんですよ。ただ私たちは私自身もそうなんですけれども、ずっとキャリアで働いてきて、その名字を変えることに不便を感じるという方の不便は取り除きたいので、事実上家族戸籍という日本だけが維持しているもののメリットを全部残しながら通称を交渉化しようと思っていて、この夏かけてかなり広範な戸籍法改正法を準備しております。だからこの問題ってデジタル化が進んでそこを全部してしまうと、最後に残るのは他の国みたいに戸籍をやめて生まれた時の一人の登録にするかどうか、そこまで行っちゃうと思うんですが、私はそれをするとファミリーヒストリーみたいな番組が作れなくなってつまらない国になるなと私は思うので、今あるものを何も全部捨てて消去することはないと思ってます。もう一点だけ質問、お時間大丈夫ですか。はい、大丈夫ですか時間は。はい、例えば入管の中での全権収容主義と、それから今回
あのスリランカ女性のウシマさんのビデオ開示の問題で、はい、検証そして、今後の検討ということを野党が求めているようなところがあります。移住連も求めていますね、はいはいはい、この開示検証そして法改正という手続きについての接し方はどうですか、うん、この問題も前回これ法改正が通らなくて、入管法改正がその後その後の詰めというのがまだ行われずにこの選挙になってるんですけど、これは全く私の個人的な意見ですけれども、まあ、これだけ多くの方の関心を集め社会事情ともなってるんですから、当然そういった方向の検討もしていくべきだと私は個人的に思いますけど、そこはまだそこまでの詰めが行われる前に、まあ、この選挙になってるという実情ですかね。一つ伺いたいんですけど、はい、片山さんはそのビデオを開示してもいいと、あれそういった態度で臨まれるということですけど、党内の雰囲気というのはそれに対してどういう声でビデオは開示するべきではないと言うんですか。今ですね、その後いろんなことが分かってまいりましたよね。で、そして実態的にその議論を白地でもう一回しなきゃいけないんですけど、それはまだこの状況でできていないですから、そのご質問にちゃんと答えて誤解のなきようにするには、その平場での議論を聞かないといけないと思いますね。その前の時点でやられた時には一連の、まあ、情報コンテンツは自民党の部会の方にも全部来てたわけではないと思いますよ。見なくちゃいけないんじゃないかなということをほぼ毎週のように話してはいるんですが、まあ、それに関連するとですね、岸田さんが国会で所信表明演説行ったのはですね、いつのことかというと、先月あたりかなと思いきや、今月の8日のことなんですね。あ、そうです。なんでまだ全然20日間ぐらいしか経ってないわけですけれど、そこでとにかく強調してたのがデジタルという言葉で、これ数えてみると10回ほどデジタルって使ってんですね。で、どういう言い方をしたかというと、新型コロナで我が国の経済社会は大きく傷つきました。一方で、これまで進んでこなかったデジタル化が急速に進むなど、社会が変わっていく確かな予感が生まれていますと、今こそ科学技術の恩恵を取り込み、コロナとの共生を前提として新しい社会を作り上げていくと、確かな予感ということでデジタル化という言葉を使ってるんですけど、はい、まあ、このデジタルっていうのは、まあ、デジタル庁を作った菅政権からの、まあ、継続事項でありますし、まあ、当然デジタル化っていうのは、まあ、進めていくべきだとは思うんですけど、それが果たして信頼できるものなのかどうかっていうのが僕らずっと問われてるというか、ある種疑いながら見てきたところがあると思うんですが、そこなんですよね。ね、で、先週このマイナンバーカードをですね、健康保険証として使えるマイナ保険証というのの、まあ、本格運用というのが始まったというんですが、まあ、これがどういうものかっていうと、医療機関であるとか薬局で健康保険証代わりにマイナンバーカードを利用できるということで、本格運用という言い方をしてるんですけれども、まあ、このマイナンバーカードを健康保険証として利用するためにはですね、まずはポータルサイトなどで申し込み手続きを済ませて、で、そこの場所に行って専用の端末にマイナンバーカードを置いて、顔の照合、暗証番号を入れるだけで本人確認することができると。まあ、お薬手帳とかですね、そういうのがなくても処方箋が閲覧できたり、まあ、最適な診療ができるんじゃないかというふうに言われてるんですけれど、まあ、このシステムを導入してる医療機関がですね、まあ、本格運用と言ったのが 8% なんですね。これ、8%、医療機関のうち。まだその、読み取ってくれる機械を置いてるところが 8% しかないっていう。なかなか本格運用っていう言葉を使える基準って別にあるわけではないですが、8% というので、本格運用っていうのは、なかなかどうしたもんかなと思うんですが、これが、本来はですね、今年の3月から運用開始されるはずだったんですけれども、これ一部の医療機関でですね、患者さんの情報が確認できないなんていうトラブルが相次いで、先送りになってたんですね、で、どういうトラブルだったかっていうと、この保険資格の情報が登録されてないって表示されたりだとか、健康保険証に記載された情報と一致してなかったりという、まあ、これどうやら間違ったやり方で、加入者の情報を入力したってことらしいんですけれども、で、どうしてこんなことが起きたかっていうと、このマイナンバーカードを、こう、健康保険証に利用するためにですね、この厚労省が、いろんなその健康保険組合とか、共済組合なんかに、まあ、3500の組織だというんですが、加入者のデータについて、こう、いろんな新しいシステムを登録してくれと、いうふうに言ってたみたいなんですね。で、これで、まあ、不備があったと。で、これもあって、時期が遅れて本格運用でスタートしたけれども、まあ、8% の医療機関、薬局でしか使えないということになっていて、で、この間、このマイナンバーを使うと、むしろうまくいかないっていうことって相次いで、で、それを思い出すのは昨年のその、
うん、10万円一律給付の時に、はい、マイナンバーカード使ったらネット申請できるんで、そっちの方がうまくいきますよっていうふうに言って、まあ、マイナンバーカードを作る方に時間がかかって、うんうん、むしろ紙で書類で送った方が早かったっていう、はい、うん、なんだか、陳謝がありましたけれども、はい、まあ、そもそもその時にも、僕が行ったり書いたりしてたんですが、うん、この素早い支給が必要な時に、うん、過半数が持ってないものを、うん、その申請のルールにするっていうのはどうなんだっていうことを言ったわけですけれども、はいはい、まあ今回もこれ、なかなかそのパーセンテージ的には、多くの人が使えない。まあこれはマイナンバーカード使う、をその健康保険証代わりにすると、そのまあ急な入院でですね、うん、多額の支出が必要な時に、うん、まあ高額、療養費制度と、うん、これはまあ書類の申請を今までしなくちゃいけなかったんだけども、うん、それが、まあ限度額以上の一時的な支払いの手続きが不要になるという、うんうん、まあこれは確かに便利ではあるんですけれども、まあ今さっき紹介したようにやるべきことが、うん、そこまでにやるべきことがたくさん多くてですね、うん、ただこれはまあ厚労省はどんどんこの、使える枠組みを広めようとしてて、現在はそのお医者さんと共有できる情報っていうのは、うん、まあ薬の情報であるとか、特定の検診であるとかっていう情報のみなんですけども、うん、まあそのうち手術をしたとか、移植をしたとか、透析をしたとかですね、まあ医療機関をどういうところを受診してるかっていうのも、まあ来年の夏目指して拡大したいということを言ってるんですけど、これも、注意しなくちゃいけなくて、うん、注意しなくちゃいけないというか、思い出さなくちゃいけなくて、うん、これ2013年にですね、マイナンバー法案っていうのが国会で可決された時には、うん、個人の医療情報とマイナンバーの番号を紐付けしないっていう、付帯決議があったんですね。うん、つまりその時に、うん、これそのうち医療情報なんかに使われるんじゃないですかと、うんうん、でもその当時は、いや、それはしないということをここに明記しておきますからっていうふうに言ったんだけども、うんうんうん、まあ、2015年に改正マイナンバー法っていうのができて、はい、もう実はもう18年1月から特定の、うん、個人の特定健康診査情報というのがですね、うん、まあ、あるいは予防接種歴とかがもう番号と紐付けられてるんで、ちょっと話がちょっと違うぞというか、変わってきてるぞという。健康状態並びに、病歴とかそういうのは全部載って、そうですね、まあ、すべての病歴ということではないんですけれども、うんうん、まあそういう、こう、紐付けが始まって、最初紐付けしないというふうに言ったのが、なってしまった、はい。はいはい。で、このマイナンバー制度始まったのっていうのが、2015年で、もう6年経ってんですね。うん、で、その間、ずっとマイナンバーカード交付しようっていう、まあありとあらゆる手を尽くしてもなかなか増えなくてですね。まあ明らかに失敗してるんですけれども、この失敗をなかなか認めようとしないと。いう状況が続いているんですね。で、普及しない理由は何ですか、これが。ものすごく、まあ、面倒っていうのと、あと別に今こと足りてるじゃんっていうこともあるし。はい、使う側にとってはね。そうそうそう。で、なんとか増やそうっていうことで、昨年の9月には、まあ、このマイナポイント事業っていうのが始まって、カードを登録すれば、電子マネーで5000円分。そうですよね。やりますよというのが言って、で、これは対象が今年の4月末まで、カードを申請した人4900万人っていうことだったんですけど、これに対してその8月末の時点でマイナポイントを登録した人っていうのが、まあ、2200万人程度だと。で、もうこの、そもそもこの8月末の段階でですね、カードの申請率自体が、まあ、4割ぐらいと、いうことなんで、このマイナポイントの事業っていうのが、予算で3000億円ついてるんですけど、これがまあ、5000万人分っていうことなんですけど、はい、まあ、それがまた残ってしまうんじゃないかと。いろんな情報が一つにまとまることは、私たちにとって有利なんですか、それとも、こうなんかこう管理する側にとっては管理する側にとって有利ですよね。まあ、そのだからそれを個人が便利と思う人はもちろん便利と思うんでしょうけれど、まずやっぱりそれは管理をしたいっていう方が強いんじゃないかなというふうに僕なんかは思うんです。で、今、たくさんテレビでも何でもマイナンバーの CM、はい、見ると思うんですけど、うんうん、今、ある年配の女性タレントがですね、うん、このマイナンバーカードをもちろん作りましたよと、うん、で、あなたはと、なんか、男性と話してて、うんうん、男性が作ってないって返した男性に対して、あなたデジタル苦手だもんねと、うん、そういう人こそ作った方がいいんじゃないっていう CM って言うんですけど、うんうんうん、デジタル苦手な人は作らない方がいいと思うんですよね。デジタル苦手だもんね、そういう一言を作った方がいいよっていうのは、ちょっと危ない言い方じゃないかなっていうふうに思うんですが、そうですね。だそういうこう、とにかく何でもかんでも増やそうっていうことをやろうとしてて、まあ、2019年でマイナポータルっていうですね、
その、まあ、マイナンバーの個人向けサイトが、これ、うん、100億円投じたものだったんですけど、うん、サーバーの利用率が 0.02% だったって、うん、ちょっと問題になったことがあったんですが、うん、まあ、そういうこの、無駄遣い感がすごく強くてですね、うん、で、なんでその、増えないのかって、いろんな理由あると思うんですけど、うん、やっぱりこの、とりわけ、1年、2年、まあ、このコロナの間にですね、うん、まあ、こうデジタル庁絡みでいろんな案件ありましたよね。うん、つまり、まあ、癒着であったり、恫喝であったり、うん、透明さだったり、はい、あるいは、その新たなアプリを開発するってなった時に、その、ココアのですね、うん、ものすごくお金かけたけど、ほとんど誰も使わなかった。これ、はい、導入から1年の、今年6月の時点でですね、うん、陽性を申告して利用した人が、陽性者全体の 2% という数値も出てるんですけど、まあ、ココアって一、ほんのちょっと言ってたけど、誰も言わなくなっちゃったね、ココアの。誰も言わなくなったですよね。うん、作ってる側の人もあまり言わなくなりましたし、うんうん、あるいはその、前デジタル担当大臣になりますけど、うん、平井さんが、うん、まあ、そのオリンピックのアプリをも、はい、巡るね、うんうん、まあ、その恫喝ではないかという音声が出たりだとか、うんうん、まあそうやってこう、国民と、まあ、市民と、うん、国側のこう信頼関係を取り戻さないと、はい、うん、まあ、そういった情報を預けるとかデータを預けるっていうことはできないと思うんで、むしろその今、なんで皆さん登録しないんですかっていう感じのアピールが続くんだけども、どちらかというとあなたたちの体制をしっかりしてくださいと思ってる人の方が多いと思うし、その目線というのは正しいような気がするんですね。うん、選挙みたいなものは、こう、デジタル庁ができて、これから変わっていったり、その方が便利だったりするんですか？今は、投票に私たち。まあ、その、もうデジタルの領域をどこまで広げるかって、広げたがってると思うんですよね。うん、で、まずどう広げるかって言ったら、このマイナンバーカードっていうのを広めたいっていうふうに言っていて、それは、まあ、ゆくゆくは選挙のやり方、投票の仕方にも関わってくるんでしょうけれども、じゃあ今そういう、こう、そっちが優先順位になるかって言ったら、やっぱりそんなことはなくて、うん、今なかなかうまくいっていない、うん、マイナンバーカードをどうにかしようっていうことに、すごく力を費やしてますよね、はいはい。いろんな情報が集まって一つになった時の、うん、前からなんか、社保庁のいろんな問題も、情報がちゃんと伝わってなかったり、その情報が他のところで、情報って今とってもお金になる。そうですね。やつじゃないですか。うん、もうこの情報を全部あれは渡すと、うん、ねえ、それが企業なりが持つと、すごい便利に利用できる、はいはい。そういうところの不安みたいなものは、情報漏れみたいなことはあんまり心配しなくていいんですかね。これまでもまあ、マイナンバー情報漏れっていうのはあって、はい、で、その上でどんどんセキュリティを高めていくから、うん、まあ今、番号が分かっただけでどうなるっていうことではないですよというような言い方もしてるんですけれども、うんうんうん、ただだからそこもやっぱり信頼関係の問題で、うん、これはもうデジタル庁だけじゃなくて、うん、もういろんな公文書が改ざんされたりだとか、うん、文書が黒類になったりだとか、うん、まあ、開かれてるというよりも非常に閉じられた体質っていうのを僕らはずっと見てきてるわけですよね。うん、そうですね。そういう時にこう、わざわざ、うん、カードを作って便利になりますよという動きに乗っかれるかどうかっていうと、うん、なかなかそんなことはないのではないかなと思うんですけれども、うん、もう来年の2022年度末には、うん、全国民がカードを取得するようにしたいということをデジタル庁が言っていて、24年度末には、運転免許証と一体化したいということも言っているし、うん、保険証と運転免許証、はい、であと、まあ、この年内に開始すると言われているこの新型コロナウイルスワクチンの接種証明書の、はい、まあ、オンライン発行、これはまあ、うん、もちろんそのアプリだけじゃなくて、うん、オンラインだけじゃなくて紙でもやるのは当然ですけれども、うんうん、まあそういうタイミングで、またカードを作ってくださいっていうことを、こう機会を増やそうとしてるんでしょうけれども、うんうん、はい、なんかこう根本が、信頼関係がね、っていう、こちらとあちらの信頼関係っていうところが抜けていて、うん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 、なんであなたたち早くとっととカードを作ってくんないのっていうことばかりが続いているというのが、非常に違和感がありますんで、まあ、この情報、デジタル、こういうあたりをどういうふうに考えているか捉えるかっていうのも、それこそ今週末の選挙の争点にもなってくるんじゃないかなと僕自身は思ってますけどね。はい、そうするともう今まではこうだけど、これ以外にもいろんなことがこのマイナンバーカードの情報にこうなんかどんどん集まってきそうですね、今言ったこと以外のことが。うん。ああ、それでそれがこう漏れる心配がないのかとかって言ったら、
まあ、かなり不安なものを感じつつ、それで普及していかないっていう状態になってるんですかね。そこをまあ一つ一つ疑って、うん、そこに答えてくれるならばいいけれど、うん、どうもなかなか対話できる状況じゃなかったっていうのが、うん、この数年だったんじゃないかなと思いますね。はい、わかりました。大竹紳士語彙力、今日の担当は武田佐哲さんでした。ありがとう。25番目ぐらいかなというふうに言われてるんですね。はい、まあ、こういう状態なんですよ。よく G5 とか G7 の先進国というふうに言いますけども、その中では基本的に最下位なんですね。今こういう状態にあるんですね。かつてはもう一桁順位だったわけですよ。いや、一桁どころか、ね、上位ですもんね。ほとんど1、2、3位ぐらいの。はい。はい。1、2、3位というところに大体いたんですね、90年代は。はい。それがですね、徐々に下がってきて、今や25とか30位程度ではないかというふうに、まあ、言われてるんですね。はい、もう少し具体的に言いますとね、これはあのドルを円換算したものですけども、日本の平均の年収ですけども、正規のも非常期みんな入れてですのでね、はい、なかなかこう数字がピンとこないんですけども、日本の平均年収は400万円弱だろうと言われてるんですね。はい、400万いかないと。うん、アメリカはですね、大体780万円ぐらいだろうと。まあ大体2倍近くあるんですね。はい、相当違う。例えばドイツは600万円台だというふうに言われてるんです。はい、そしてよくこれも言われるんですけども、アジアを見てみますとね、香港やシンガポールは日本の 1.5 倍ぐらいだろう。ほう。そして台湾も日本をはるかに抜いてまして、で最近ではですね、韓国を日本を抜いただろうと。こういうふうに言われてるんですね。他は伸びてるわけですね。そうなんですよ。うん、他が伸びてるのに日本だけがと強調せざるを得ないんですけども、横ばいなんですね。それでこういうことが起こってるわけです。はい。まあそういう中でですね、今回成立した岸田内閣はですね、岸田総理はですね、分配っていうキーワードを出しましたよね。はい。あの分配が重要なんだ。それはごもっともなんですけども、実は政府が言うのは分配じゃなくて、再分配っていうんですね。再分配。はい、税金の集め方、そしてその税金をどう使うか、これを再分配って言うんですね。はい、政府は再分配をやると。それから分配っていうのはですね、これ企業をやるものなんですね。つまり、売上から費用を引いた付加価値、これをですね、どの程度労働者に、まあ、給与やボーナスとして配分するか、これを分配っていうふうに言うんですね。はい、ですから、まあ、企業は分配を、政府は再分配をということになるんですけども、これをですね、やっぱり増やさないといけないんだろうなと思いますね。まあ企業もですね、いろんなもの、企業があります。まあ、好調な企業もあればそうでないのもありますけれども、ね、大企業だけ取りますとね、やっぱり内部留保が本当に進んでるんですよ。積み上がってますね、はい。やっぱりこの部分に一部を吐き出してもらいたい。まあ分配ですね。それから政府はですね、特にコロナでですね、相当この疲弊したですね、経済を立て直すには、やっぱりですね、なんやかんや言っても財政出動は必要なんで、この再分配をやってもらいたい。はい、うん、このような分配と再分配をですね、増やすという、これをですね、目標に掲げて、これをテコに経済を回復させると言いますか、こういう方向性があるのかなと思ってますね。まあ、企業にしても、やはり将来に不安があるから、なかなか分配ができないところがあるんでしょうけどね。今回のね、都道府県でボーナスが下がる。まあ、職員のボーナスが下がるっていうのをこうニュースを読みましてね、まあ、一方ではやむを得ないと思いながら、もう一方でですね、この、なんて言いますかね、経済の停滞の悪循環、これをですね、断つためにはやっぱり分配と再分配が要かな、こんなふうに思いました。はい、やはりどうしてもそういうところを踏み切るためには、なんか前向きなものが何かないとという、ね、そうなんですね、だからどこが起爆剤になるかということなんですね。はい、はい、今朝の自民過半数確保の勢いということ で、 そうなんです、ね、結構自民が強いっていう話なんですね。そうなんですね。で、自民党は単独過半数の233を超えるですね、265前後を見込むというね、だからこれかなり、強いですね。岸田さんが単独過半数って言ってましたからね、過半数ってね、はいはい、で公明党は公示前の29とまあ同じぐらいということですね、はい、そうすると自公で安定した政権ができるその絶対安定多数っていうのが261なんですけども、はいはい、まあ、そこに届くと、そういうことですね、そういう分析だったんですね、はい、で、朝日の分析ではですね、野党一本化効果限定的かっ
って、あの見出しが立ってるんですよ。で、野党共闘に非常に厳しい分析をしていまして、例えば立憲はですね、公示前の109前後。うん、あまり伸びないということなんですね。共産も公示前をやや上回る程度と。で、その他ですね、国民、令和、社民、NHK、N 党ですか、もうほぼ公示前と同じ程度だと。で、唯一、維新。ここがですね、公示前の11から3倍近い30前後と分析してるんですよ。はい。はい。だからここのポイントは、野党一本化限定的っていう、そういうことだと思うんですね、朝日はね。ところがね、産経になると、はい。全然違うんですよ。まあ、先に結論言うと、産経は共闘の成果が出てるって出てる。そうなんですね、野党のね。野党の。そのためにですね、中身がいろいろ変わっていて、産経の分析によると、自民単独過半数へ攻防って出てるんですよ。これ、朝日と違うでしょ、もう過半数一気に確保するっていうのに対して、これ産経はかなり厳しい見方で。そうですね。で、産経自身もですね、前回、先週、木曜日の調査では、自民単独過半数の勢いだったんですよ。勢いだったのが今度は攻防になってきてるんですよね。だからトーンダウンしてるってことなんでね。はい。で、産経によるまあ分析、情勢分析を見ると、まず自民はですね、単独過半数233をわずかに上回る237前後だという話です。はい。さっき朝日が276って言ったので、もう全然数が違うんですね。はい。で、公明が、公示前29に届くかどうか、まあギリギリの26前後じゃないかと。はい。いうことで、これ公明落ちる可能性もちょっと示唆してるんですね、で、野党どうなのっていうと、立憲がですね、公示前の110から伸ばして136って言ってるんですよ。だいぶ伸びるという見方なんですね。そうですね。さっき朝日が109でしたから、朝日は109といい、産経は立憲は136だと言ったんですね。で、共産も公示前12から17とかですね、まあ、伸びてきてますし、まあ、国民、令和、社民、N 党はですね、現状維持なんだけども。これは一緒なんですよね。これは一緒なんです。で、さらに一緒なのが、維新は朝日と同じ3倍の勢い。維新は伸びるよっていうことを言ってるんですね。だからここから見えてくるのは、維新は、2つの新聞が3倍だって言ってるんですね。それ以外はちょっと全く分析が違ってきてるっていうことだと思いますね。はい、まあこれどうなんでしょうかね、野党共闘をどう見るかということがまあこれからの一つのポイントになると思うんですが、この辺どう見ますか。まず野党共闘をしているのが全選挙区のまあ 75% ぐらいですから、まあそこでおそらく競り合っているところが多いんだと思うんですね。でそれをどう見るかによって、あの自民党が単独過半数取る、うん、いや厳しいっていう話なんですね。で特に接戦はですね、都市部で多くて、実は閣僚経験者の苦戦も目立つっていう話なんですけども、はい、東京は ですね、前回選挙では、自民党と公明党が全25選挙区中20で勝利してるんですよ。うん、これ強かったんですね。で今回の、まあ、分析では、いや、あの産経のですね、野党が20選挙区中16で優位か接戦していると。25の選挙区ってね、だから東京でかなりこういう共闘の成果が出てるってことは、まあ、産経的には言えるんだという話だと思いますね。そうですね。まあこれどうなんでしょうかね、岸田政権に対する見方もここに影響してくると思うんですけどね。そこはね、まあ、ちょっとこれ不思議な話なんですけども、例えば、朝日の方ですけどもね、岸田内閣を支持するっていうのは 42% なんですよ。支持しないも 31% あるんですね。それから岸田総理の経済政策について期待できるが 32% しかないのに、期待できないっていう人は 45% もいるんですよ。ところが、じゃあ、岸田政権に対してですね、まあ、支持するのかっていうと、結構、まあ、他よりも良さそうというですね、消極的選択で、まあ、55% ぐらいありますけれども、岸田政権、まあ、いいかなみたいな。だからあまりそう、岸田さんの経済政策にも賛成してないし、岸田内閣を積極的に支持もしてないけれども、じゃあ投票行動どうなのっていうと、やっぱり自民党行っちゃう人が結構いるっていう、そういう話なんですよね。そうですね。まさにこれ消極的選択っていう言葉がね、まあ流行り言葉になるぐらい、はい、自民、まあ岸田政権でいいか、みたいな雰囲気がこの世論調査からは出てきてるってことだと思いますよね。そうですね。
まあ、そうした、ま、中でですね、酒井さん、今回特徴的なのは、これ、投票前の、期日前投票。そうですね。これがものすごく多いんですよね。そうですね。総務省が昨日、いわゆる期日前投票の中間状況を公表してます。で、それによるとですね、全国でおよそ567万人の有権者が、もう投票したっていうんですよ。で、期日前投票はですね、今、ちょうど折り返しの段階なんですけども、このペースでいくと、4年前の衆院選と比べて156万人増えるということで、期日前投票としては過去最高になる可能性があるっていうんですね。で、これまで最高っていうのは、前回の衆院選で、2137万人ですから、まあ、それを超えるペースで、はい、投票、期日前投票が来てるっていう話なんですね。はい、で、おそらくこれは一つはコロナ対策っていうのもあると思うんですけども、はいはい、昔みたいにハードルが高くなくなったんですよね、期日前投票のね。なんかすごい用事がなきゃダメだったみたいな昔あったじゃないですか。そうですね。今は、普通に行けるわけで、そういう効果もあると思うんですけども、ただこの期日前投票が増えるっていうことはですね、これ、今回の選挙ってやっぱり無党派層なんですよね。で、無党派層の人が、まあ土日は、日曜日忙しくて遊びに、言っちゃうけども、まあ、期日前で投票しとこうみたいな人たちが出てくるとですね、選挙情勢に大きく影響してくると思いますね。そうですね。まあ、投票したくてもできない人たちもいるという指摘もね、今日で、新聞に出てきました。はい。毎日新聞が報じてるんですけども、現在、介護認定ではですね、例えば、最も重い、まあ、要介護5っていうのがあるんですけども、その方たちしか郵便投票が認められてないんですよ。ところがですね、要介護4以下の人たちも歩くことも厳しいと。投票所に行こうと思っても行けない人がたくさんいるわけですね。だこういう要介護認定を受けた方をですね、なぜ5に限定するのかという問題が一つありますね。それから、あと郵便によるですね、点字投票が認められてないという問題があるんですね。で、これは全日本、視覚障害者協議会がですね、まあ、投票所まで行けば、まあ、点字投票ができるけども、普段行き慣れてない投票所までですね、行くこと自体が難しいと。なんか投票を諦めてしまう、まあ、視覚障害者の方は多くいるんですよってことを、まあ、言ってるわけですよね。まあ、確かにそうですね、普段のルート行かないわけですから。そうですよね。それはもう諦めざるを得ないので、こういう人にもやっぱり郵便投票を広めるべきだと思いますよね。そうですね。この辺の話がまだね、今まであまり大きく出てきてなかったことが、問題なんで、やっぱりもう、はっきりとこの辺の改革をね、要求していかなきゃいけないですね。276、は減らすだろうというのが大方の見方ですもんね。そうですね。はい、まあ、前回勝ちすぎてるっていうのもあるし、いろんなこの不祥事があったような、うん、まあ、スキャンダルがあったような選挙区があるわけで、うん、そういうところは間違いなく落とすと。はい、それから、いわゆる野党が統一候補をなんとか実現して、うん、1対1の構図で盛り上がっているところですよね。はい、まあ、競ってるっていうか、はい、こういうところがやっぱり。65の選挙区ですか？ええ。まあ、接戦だな。ね、あ、これまあね、これもか、新聞によって、まあ、そうです。判断が違うんですけど。朝日がね、はい、まあ正直言うと、ちょっと他のメディアなんかと比べ、もちろん自民党と比べても、はい、ちょっとこう少し自民党によく出てる感じがしますね。ああ。まあ、今日の記事を見てですよ、はい、あくまでね。はい、だから、僕のその取材してるちょっとこう感覚では、うん、まあむしろ、産経に近いっていうかな。で、まあ自民党なんかの取材をしてても、やっぱりその、ある種単独で過半数しっかり取れるのかどうか、この辺が一つの、まあ、ラインになってきてるということで、そうですか、厳しい 見方を自民党もしてますしね。まあ、産経新聞は野党一本化の接戦区は47、うん、これが焦点であるということを書いていますよね。47でも、濃淡があるんですね。はい、つまり、はい、接戦って言ったって、5ポイントの接戦、うん、5ポイント差の接戦か、ね、本当に横並びかによってこう違うわけですよね。うん、だからその47なら47のうちのいくつが、まあ、どっちにどう転ぶかっていうことになってくるわけでしょう。うん、これがこの1週間で決まるということでしょうね。うん、で、それでやっぱり47、まあ、非常に多く落とすようなことになれば、
やっぱり単独過半数も危なくなるよねというようなことだと思いますよ。だからやっぱり自民党にとっては単独過半数をこう獲得できるかどうかっていうのは、うんうん、まあ、公明党と与党を組むにしても公明党の意見を聞く聞かないで随分変わってくるってことなんですね。ありますね。これはもうすでにこの時点で傾向が出てるんだけど、岸田政権の一つの傾向っていうのは、岸田さんがこれをやるやるって言って総裁選からずっと言ってることが、まあだんだん交代したり、言葉が消えちゃったり、はい、でそこにいろんなやっぱ党内のこの力学があって、まあ、まあ俗に言われてます安倍さんとか、うん、それから今すごく人気が出てきてるようだけども、高市さんが政調会長にいたりとかね、うん、から甘利さんも非常に力を持ってる、うん、そういう、まあ麻生さんも入れとこうかな、そういう人たちのある種のまあプレッシャーみたいなものがその岸田さんにあるでしょ、うん、だから政策一つ自分はこれやろうと思っても、そういう人たちからのある種こうプレッシャーがあると、いやちょっとじゃあ慎重になんていう、それが見えてるわけですよ。さらに、うん、これは党内の話ですよ、うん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 、でも自民党で単独過半数取れなければ、うん、これから公明党にものすごく気を使っていかなきゃダメなわけでしょ、うんうんうん、過半数取るために、うんうんうん、たら公明党もいろいろ言い始めますよ、はい、だからまあ自民党内の勢力のように、うん、またこう物申すと、そうそうそう、はい、で特に公明党の場合は来年参議院選挙があるでしょ、はいはい、だ参議院選挙もう1年前切ってるわけですね、うん、そうすると公明党としては今度はもう衆議院終わったと同時に参議院選挙に向けてもうものすごい一生懸命やるわけですね、公明党ってやっぱりここ長くこう見るとなかなかこう力が少し組織力落ちてきてるところもあって、比例票なんか落ちてきてる、はいはい、だからやっぱり選挙のためにもう一回党勢をね、党の勢いを挽回していかなきゃいけないっていう、ものすごくこう力入れるわけですよ、参議院選挙なんか特にね。でそうすると公明党は参議院選挙に向けてどういうことを考えるか、例えば今回もそうだけど、例えばその給付ね、はい、こういうことも公明党はやる、うん、で自民党はこれなかなか岸田さんはなんかやると言いつつはっきり言わない、うん、財務省はそんなお金出したくないなんてことで、うん、多分これ揉めますよ、はい、それから憲法改正、はい、これも岸田さんはその例えば安倍さんとかね、そういう人たちからの、まあ、あれもあって憲法改正やるみたいなこと言ってるけれども、うん、公明党は多分もしかしたら参議院選挙に向けて慎重かもしれない、いやいや協力してる、うん、なんてなると、ね、うん、結局公明党の党内の圧力プラス公明党の圧力も岸田さんにかかってくると、うん、岸田さんが迷走しちゃうっていうかね、何かに書いてありましたけど、うん、岸田さんは総理になってもうすぐに解散してしまったので、うん、じゃ今岸田内閣が何をしてるかっていうと、うん、何もしてないっていうのが書いてあって、うんうん、確かに岸田さんって総裁選があって総理になって、うん、すぐに衆議院選挙、まあ、その前の、うん、まあ、参院選の補選もありましたし、うんうん、もうとにかく選挙活動しているばかりで、うん、実際に確かに今政治って、まあ、首相動向を見てもね、うんうん、政治って止まってますよね。いやだから空白でしょ、うん、いやそうじゃないという人もいるんだけど、まあ、実質的には例えばそのコロナ対策でもそうだけど、うん、結局官僚が一生懸命仕事してるわけです、はい、役所がね、はい、でこれはやっぱり今まで の流れにのっとってとか、うん、法律とか、はい、決め事にのっとって官僚がやるしかないわけですよね、うん、勝手に官僚は好きなことをもうやれないわけだから、うん、でそういうものを例えば今例えばそのコロナがかこういろんなものが解除に向かっているときに法律に引っかかるとかね、うんうん、ちょっとそれを超えて判断しなきゃいけないこととか出てくるじゃないですか、はいはい、まあ、例えばそれを決めるのが大臣であり、うん、つまり政治家ですよね、はい、議員内閣制ですから、うん、だからその政治決断が必要なときに選挙やってるんですから、そうですね、うん、で全国回って応援とかやってるわけでしょ、うん、ね、で自分の選挙もやってるわけですよね。そうですね。だから大臣はじゃあ選挙やらないでずーっとね、うん、ちゃんと一日霞が関で仕事してるかっていうと、いやそうじゃないわけでしょ。だからいくら言い訳しても実質的にはやっぱり政治空白っていう状況はできてるわけですよね。うん、そうですね。で現にほら、うん、ミサイルが落ち込まれた時に、はいはいはい、総理いなかったでしょ。そうですね。そして官房長官もいなかった。いなかった。はい、でこれね、危機管理上どうなのっていう問題だし。うん、で少なくともじゃあ撃たれたっていう撃ったっていうのが分かったら戻らなきゃ、うん、戻らないで仙台の街頭演説行っちゃったんですから、はい、でこれはね、しかも敵基地攻撃
AI の能力をどうするなんて、岸田さん言ってたでしょ。その、北が撃ってきたのに、しかも2発かなんか撃ってきたんですよ、今回ね。そう言っていながら、その北が撃ってきて、うん、いや、それ遊説行くのはないでしょっていう。だから、そうですよね、こういうのも。それに、菅さんね、前いらした時にここに、うん、もう何年も、自分の選挙区にも戻ってないっておっしゃってましたよね。うん、そうですよ、うん。だから、そういうね。官房長官時代ですけどね。そうそうそう。ね、そういうことを一つ見てもね。それから、阿蘇山の噴火もそうでしょ。うん、そうですね、うん。たまたま怪我人がいなかったから、うん、なんとなく、こう、ふわっと報道されて終わっちゃってますけれども、うんうん、実はすごく大きな噴火でしたもんね。特に僕は北の時思ったけど、やっぱりその、ああいう時には官邸に戻って、そして官邸で、うん、やっぱりきちんと体制を取ってぶら下がりをやってね、うんうんうん、それは世界に対してのメッセージでもあるわけだから。でもそれよりもその遊説を優先させたって、これはあのある意味選挙やってるからこういうことになるわけだし、うん、でこれをもって政治空白じゃないのって言われて、僕ねもう言い訳しようがないと思うね。それからさっき言いましたコロナ対策、うん、これでもやっぱり現場いろんな判断をしなきゃいけないのに。それと最近まあ役所の中で出てきている、例えばその年金なん、あの、国民年金をね、引き上げるんだなんて議論が出たとかね。こんなのも新聞どんどん出てんだけど、いや、ちょっと今、政治家じゃん、そのトップの政治家何やってんのって言ったら、選挙やってるんでしょ、自分の地元に行ってる。だからね、うん、いや、選挙はやらなきゃいけないんだけど、うん、やっぱりそういう政治空白みたいなものも、うん、作り出してるのは間違いないわけで、うん、そういうところやっぱり有権者は見てると思いますよ。まあ、なんかその新聞の記事の受け売りですけれども、うん、役所がね、安倍菅政権の時は、まあ、こう、要するに、いわゆる官邸から、こうしろ、ああしろって、ものすごい指示が飛んできたと。うんうん、でも今は、こう、出来上がったんで、どうしましょうって、家に行けばいいんじゃないですか。そうそう、この前ね、いやいや、ごめんなさい、ちょっと、遮っちゃったけど、この前の土曜日に僕は、まあ、ちょっと選挙の特別番組やるっていうんで、呼んでいただいて、熊本行ったんですね。はいはい、それで、朝の飛行機で、まあ、羽田から、うん、日帰りでって、土曜日でしょ、うん。もうね、空港すごかったですよ、人。手荷物検査通るのに25分とか30分並ぶんですよ。なんていうの、こう、ぐでぐでぐでっとこう並んでて。もうそんなに。いや、すごかった。それで、まあ、ざっくりですよ。見た感じ、6、7割は旅行ですね。だから GoTo トラベルなんていらないんですよね。うん、で、さらにその6、7割は若い人。だから若かった。みんな女性のグループとかね。もうね、旅行行きたい気持ちありますもん。いや、その通り。それでね、いや、別にそれが悪いって言ってるんじゃなくて、うんうん、結局やっぱりこのコロナが、ある程度、なんていうかな、落ち着いてきて、そういうふうに規制が解かれていると、やっぱり、土日っていうのはできる限り、もうこの秋の行楽のね、っていうようなことになると、さっき言ったように、やっぱり投票率に影響するのかな、ところがね、岩瀬さん、僕は実はやっぱりちょっとこう期待をしてるっていうか、ある程度違う見方をしてるのは、去年からこの1年10ヶ月ぐらい、まあ、コロナで大変だった、はいはい、で去年のこれお話したことあるかもしれないけど、最初の頃ね、去年の春ぐらいだったけど、うんうん、自民党のもう大ベテラン議員がね、このコロナといわゆる政治、コロナと選挙みたいなことをちょっと話してて、うんうん、でこれやっぱりね、しばらくコロナ落ち着くまでまず投票率は下がると、うん、だって外出ちゃいけないんだから下がるだろうと。 そうですね、うん、それとこういう有事の時はね、うん、何かあった時には実はやっぱり政権の支持が割と上がるんだと、うん、だって、うん、ほら、やっぱり安定してほしいからみたいな、ね、そうそうそう、でいろんなことやれるのは政権だから、うん、だから割と政権の支持率期待値っていうのは上がるんだと、うん、まあそんな感じのしばらく選挙になるんじゃないか、うん、みたいなことを言ってたんです、うんうん、非常に永田町的な見方で、うん、僕も逆に言えば、ああそうなのかなと思ってたけど、うん、その後の地方選挙ずっと見て、あと国政の例の補選とか、いろいろありましたよね、うんうん、実はね、やっぱり投票率下がってるのもあるんだけど、結構上がってるところ、うん、選挙多いわけですよ、はい、それで、みんなやっぱり密を避けて投票所に行かないんじゃなくて、期日前を使って行ってる。だから期日前投票っていうのはものすごく上がってる。そうですよね。この間の補選、うん、参議院の、うん、あれも10何%。そうですね、それから都議選なんかもそうだったでしょ、はいはい、そういうその選挙って実は期日前が上がってる、うん、でこの期日前っていうのは何パーセントか、まあ、5% とか 10% それで投票率換算できるわけだから、うんうんうん、
最終日に、投票日に、わ、40% だな、なんて言っても、そこに期日前のボンと乗ると 50% 超えるみたいな、うん、そうですね、そういう、選挙を目立って、それはやっぱりなぜかというと、うん、その永田町の僕はそのベテランの感覚がやっぱりずれてるなぁとも思うんです、うん、今になってみて。それは何かというと、やっぱりコロナが国民一人一人にかかってきてるから、うん、その政治問題って言っても、ね、コロナ対策に対して不満もあったしね、うん、とそれでやっぱり政治何やってんだって、政治に対してのやっぱりこう感覚が非常に僕は鋭くなってきてると思うんですね、うん、だからそういう意味では、まあ、コロナで家にいる分、うん、まあテレビとかで、うん、討論番組見るかもしれないしっていうの、うん、そういうのもありますもんね。あります、あります、うん。で、それから実際に自分の生活が制限されていくわけでしょ。うんうん、その、まあ、例えば小学校のお子さんがいる、家庭で。小学校に行かれないんですからね。そうそう。で、うん、働いてらっしゃる、家計を支えてらっしゃるお母さんとか、まあ、まさに一人親なんかもそうだけど、もうとんでもなく大変な思いを直接来たわけですよね。アルバイトを失った、なんとかもう大学入ったけれどももうリモートばっかりでもう精神的におかしくなって大学辞めちゃったなんていう、うん、やっぱり大学生若い人もたくさんいるでしょ、はいはい、で、なんといってもそのお店看板をもう畳んだその飲食店なんか、うん、はい、これ倒産件数はねそうでもないかもしれないけど自主廃業ってもう4万件を超えてるって言われてるんですよね。つまり倒産する前にもうこれはもうダメだ、もうできないって言って、まあ、ちょっと綺麗な言い方すると、やっぱりその、もう自分の人生、夢を諦めて、看板を畳んだし、4万件以上あるって。だから、そういう、やっぱり人たち、つまり一人一人にもう全部かかってきたから、だからやっぱり何か政治で意思表示するチャンス、選挙があれば、やっぱりちょっと、これ違うよなとか、逆に期待でもいいんですよ。もっとこうしてくれよっていう、そういうやっぱりこう、政治投票行動に、僕はこう変わってきてると思うんですね。だから今回も低いんじゃないかっていう人ものすごく多いんだけど、まあ予想通りなんだけど、実は期日前はやっぱ増えてるんですよね。先日の補選も期日前すごく多かった、うんうんうん、ただ全体的な、投票率は下がった。そうですね、でも参議院選挙の補選ってあれ同じ日に衆議院選挙とやった方がいいじゃないですか。まあそうですけど、考え方はあるんですけど、補欠選挙はもうほら日程が決まってたから、うん、だからそれはしょうがないですよね。選挙有権者にとっては、うん、2度行くよりは1回で済んだ方が、まあ、特に静岡と山口の方はそうですよね。そうだけどこの静岡の補選っていうのを実はものすごくそのまあケアしてたっていうか、うん、ピリピリしてたのは自民党の選対幹部なんですけど、はい、先週ちょっとそのまあその選対幹部によるとね、うん、まあ、これ一生いっぱいです、うん、なかなか厳しい、はい、そんなに楽勝な選挙じゃ総選挙ないけど、うん、まあ一つちょっと不安要素があると、それは実はその静岡なんだと、の補選なんだというふうにはっきり言ってましたもんね。うん、だから、はい、不安が的中しちゃったんですね。しちゃった。で、これ実は、いや自民党有利だろうって言われてたんですね。で、もともとこれ自民党の議席で、静岡も山口も両方し、自民の。そう、はい、で、静岡岩井さんつってね、岩井くん、あれ、くんって言っちゃいけないか、うん、もう前から知ってんだけど、うん、彼は、ね、東京都連の政治勉強会で、それで行った、青年だったんだけどね。で、彼が辞めたので、知事選出たので、うん、だから自民党の議席だったわけですよ。はい、だから本当は自民党が2つとも勝って、それで普通なんですね。うんうん、でもその1つを落とした。しかも、うん静岡は2回入って、うん、最初ね調子良かったんだけど、だんだん選挙戦が進むにつれて出口調査なんかでその山崎さんかな、はいはい、が要するに国民と立憲 の、はい、統一候補がここ共産も出てたんですよね。出てたんですよ、だから他野党共闘じゃなかった。野党共闘、うん、それでも勝ったんですよ、うん、だからで選挙戦の中でずっと、うん、まあ追い上げられ、そして抜かれた、うんうん、しかも、まあ、川勝知事がね、はい、静岡県の、うん、リニアも、はい、の問題とかいろんなこともあって、川勝さんも一生懸命応援したっていうのも影響大きかったっていうけど、川勝知事っていうのは、なかなか支持、人気のある知事さんなんですよ、はいはい、だから、そういうのもあったというふうに自民党の人は強がって言うけども、うん、でも、自民党で本当に選挙分かってる人は、やっぱこれは非常にまずいと、つまり静岡ショックみたいなものはね、うん、ま、静岡でもちろん終わる話じゃなくて、あ、与野党がっちり対決型の選挙で、うん、要するに統一候補側が勝つという、うん、この印象は
やっぱり全国に広がるし、うん、痛手って結構昨日から書いてありますよね。そうです。全国に広がるし、全国でもその今接戦のところあるわけですよ、はいはい、自民党と野党の統一、こういうところは、うん、特に無党派層が多い都市部だったりするわけで、だこういうところは今度の結果見て、あーなんていうね、うん、やっぱりこう伝わっていく可能性はある、危険性はある、うん、で岸田総理自身も厳粛に受け止めると、うん、まあそうです、ね、まあそれしかコメント出しようがないですかねだからそういう意味で自民党の本当の選挙のプロはね、うんうん、この静岡を非常にケアしていた、うん、だからこれはまずいと思ってると思います。 だからこそこの1週間はどういう選挙になるかというと、自民党にしてみれば逆に、まあ、その彼が言ってるのは引き締めるもう材料にしなきゃいけない、うん、こういうことになっちゃうんだよと、うん、だから本当に必死でやらなきゃダメだよって言って、逆にもう引き締める、まあ、材料にもう持っていくしかない、うん、で野党にしてみるともうイケイケどんどんですよね、もうその一騎打ち選挙なんだと今回はね、うん、みたいな、だからそういうこの1週間が静岡の結果っていうのはそういうふうな形になっていくんじゃないでしょうかね、うん、まあ、有権者は意外にねこうなんていうんですか、例えばこうある新聞で中盤にどっちが強いっていうと、じゃあ違う方にしようかなとか、うん、意外にこのまた無党派層っていうのは本当に揺れるから、この調査結果も難しいとこなんでしょうね、うん、そうそうそう、だから必ずいいからって言って、いい方に流れるかっていうと、いや逆に、じゃあ、最後にね、それじゃあ反対に行くかとか、なんかバランス効果みたいなのが生まれたりして、ね、そうそう、それからね、こんなにもう決まってるなら投票行ってもしょうがないなとかね、うん、だからただあくまでもこういう日々の報道とかも静岡の結果っていうのは参考であってね、うん、だから参考にして最後はちゃんと自分の一票、まあ、ね、うん、僕はもうやっぱ争点を皆さん自分でね、うん、一人一人が決めようと、うん、僕は社会保障だと思ってるんですね、うんうん、この改革やんなきゃもう手遅れになっちゃう、うん、社会保障で本気で改革してくれるのどっかなって、これもう結構僕、うん、全部の政党とか、ね、自分が住んでるところの候補者ね、はい、の見てますけど、もう本気で社会保障改革やりますと、痛みを伴ってもみたいな、なかなかない。なかなかない。ということは、なんだみんな逃げてんのかみたいなね。なんかちょっとそんな気もするんですよね。そうですね。だけどまあ、それは僕、あくまで僕個人だけど、皆さんもやっぱ自分の争点をね、決めて、コロナとか経済だけじゃなくて、他にあってもいいと思うんですよ。まあ自分の選挙区がね、まあ候補もありますけど、もう一つね、比例代表もあるから、はいはい、そこに、じゃあ、公約読んで、どこの党がいいかなっていう、ね、うん。それもそうするわけで構いませんからね。できますからね。そうですね。まあ31日。うん、もう泣いても笑っても5日しかないですから。ですけども力強いですね、本当にね、はい、でこの二木さんと私も対談しましてですね、今日お聞きいただきますけども、大変話は独特です、経験した人でないと勝てられない話なんですけども、もう大変魅力的で、私は深くうなずいてしまいました。 お聞きいただきます、はい、どういうふうな感じでいつも撮ってらっしゃるんですか。自分の肩書きを水族表現家と言っていまして、はい、で、それは、その、水に、部族の族、はい、家族の族に表現家と言っていて、はい、で、それが、その、人間目線で水の中の世界を伝えるというよりは、水の中に共に生きてる一員として、彼らの、その声なき声を、まあ、代弁して伝えるというか、彼らの中と、こう、一体に入って仲間になってるっていう、その家族になってる、その姿を、まあ、お伝えしたくて、で、その表現家って言ってるのも、自身が、撮影者であったり、まあ、映ってる被写体であったり、こういう場でお話しさせていただいたり、いろんな方法でそれを伝えてるからっていうことで、見た方に、私を見てほしいっていうわけではなくて、私を通して水の中をこう一緒に感じていただきたい、その水の中の生き物たちの、何を伝えてるのか、彼らの物語を受け取ってもらいたいというか、そこから何か感じるものがあるんじゃないかなと思って、まあ、やってます。大きなサメと向かい合ってる、様子とか、あるいはもう、エイとは本当にこう一緒に戯れてるっていう表現が、正しいんじゃないかと思うんですけども、そういう撮影が、というか、どういうふうにしてああいう状況が成立する、できるのかなと思ったんですよ。なんか本当に水の中は、いいも悪いもすべて暴かれてしまうというか、はい、それこそクジラというのは、
本当に深い目でこっちを見てきていて、で、すごい近くで彼らの目をこう見ると、その私のこの外見、外側だけを見てるというよりは、それを通して内側も全部見られている感じがして、いくら取り繕ったところで、全部それはバレてしまっている。で、本当にその扉を全部開けて、この、なんですか、心の内も全部、この見えた状態で、向き合わないと、本当に、なんですか、バッてどっか行ってしまいますし、そういう状況には至れないというか、なので、こちらが本当に真摯に、尊重して向き合うと、向こうも、それなりの時間というか、その時が来たら、そこに対応していただけるというか、なんかそんな感じですかね。人間が勝手に自分たちが上だって思い込んでるけれども、実は、そうじゃないんじゃないかなっていうのは、すごく水の中で、目の当たりに突きつけられるって感じがしますね。まあ実際その、おやりになってるのも、まあ、あえてでしょう、その素潜りで、なさってますし、当然水の中で人間の行動は制限されるのはもう自明なんですけども、そうですね。もともとは、炭鉱を背負って、ダイビングで潜っていたんですけれども、そうすると、息を吸うときに、音が出て、息を吐くと、音と泡が出てしまう、はい。で、長く滞在して観察することはできるんですけれども、はい、そういう音とか泡っていうのは、水の中には存在しないものなので、どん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 彼らが逃げていってしまうんですよね。なので、いくら、中に潜っても、その中に入り込むっていうことができなくて、ある時、その素潜りをやってみた時に、あ、これだと。その素潜りっていうのは、イルカとかクジラとか、哺乳類じゃないけれども、カメも素潜りで息を止めて水の中にいるので、彼らと同じ方法で水の中にいる。だから、彼らの中に入り込めるっていう理由から、素潜りを道具として使ってやってます。一個体っていうんですかね、彼らが何を言いたいのかとか、何を伝えたいんだっていう方が、まあ、興味があるっていうか、まあ、いろいろ本当にエピソードがあると思うんですけども、はい、一個体との対話で最も伝わってきたっていうのはどういうケースですか？マッコウクジラっていう、はい、水深2000メートルまで潜って、そこのダイオウイカしか食べないクジラがいるんですけど、そのマッコウクジラと、一緒に潜る機会がありまして、ドミニカ国っていうところに1ヶ月行ったんですけど、そこは、その野生のクジラなんですけれども、尾びれで個体識別をしていたので、あ、この個体とは2回目だ、3回目だっていうのが、まあ、分かって海に入って、泳いでたんですけど、その時に、もう、その同じ個体と何回も何回も泳いだ時に、その、お母さんが深く潜る時に、子供はやっぱりそこまで深く潜れないので、水面近くに行って、その時に子供と一緒に泳いだり遊んだりするんですけど、その子供たちが、まあ、お母さんだいたい45分ぐらい潜って上がってきて、多分呼ばれたんでしょうね。さーって急にいなくなったので、あ、お母さん帰ってきて、ご飯の時間なんだなって思ったんですよ。そしたら、その2頭いたんですけど、その2頭のうちの1頭が止まって、こっち振り返って、こう首をかしげて、ご飯だよ。君も来ないのかい？みたいな感じで言ったので、いや、私はダイオウイカを食べないかなと思ったので、こうじーっとしてたら、そっか、じゃあまた次ね、みたいな感じで言った。で、それが私のその想像上、のような話なんですけど、ちゃんと映像になって残っているので、実際にそれはあって、で、なんかそれは、同じ言葉を話さないけれども、同じ場所に住んでいないけれども、そういう関係性っていうのは気づけるんだなっていうのは思いましたね。いやー、すごい、エピソードですね。やっぱこれも経験して、目撃した人じゃないと語れないエピソードだと思ってましてね。私はうなずいてしまうんですよ、この話で。ありそうだなと思いますよね。映像見たいですね。見たいですね。これまた、公開はされなかったと思いますけど、二木さん、適宜古典なんかおやりになってますね、はい、あ、そうですか、はい、で水中表現家と名乗っていたんだけども水族表現家に変えたっていうのは、はい、まあ、今のインタビューでそれなりに分かったんじゃないかなと思いますね。やはり海の仲間を感じながら見つめる我々人間の存在というのを、はい、
環境世界の問題をこうやって見つめるんだということかなというふうに私はまあ解釈をいたしました、はい。でまあこれだけ海に潜ってらっしゃるということなんで、どうしてもやはりこの温暖化の話はやっぱり聞かせられないと思いましたんで、引き続き海の変化との関わりについて二木さんに聞きましたんでお聞きいただきます。まあ、仲間と接してというかですね、そういう海に潜ってきて、そのいろいろな変動変化があると思うんですけども、顕著に感じることって何かございますか？顕著に感じることは、そうですね、やっぱり海がぬるかったりとか、それまでその生きていただろうところが、ある意味腐ってるというか、もう生きていないから、どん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 その埃が溜まるというか、苔が溜まるというか、カビが入るというか、なんかそういう感じになってるのは、やっぱすごい悲しいなと思いますね。本当に温泉に浸かってるような水の流れが、もわってくる時もありますし、はい、なんかそれ、ね、やっぱり気持ち悪いですよね。自然の中でそれっていうのは。やっぱり地球温暖化の問題が指摘されてますし、国連の報告書も明快に温暖化と海の異変のことを言ってるんですけども、そういった今の状況を踏まえてですね、やっぱり海をこう見続けている立場、海の生物と対話している立場としてですね、こうお伝えしたいことっていうのを最後にお伺いしたいんですけども。は、環境問題とか温暖化とかそういうことに関して、まあ、いろいろ言われますし、いろいろ私たちが何をしなきゃいけないって言われてますけれども、でもやっぱり、とはいえ他人事、とはいえ違う外の世界ってやっぱ捉えられがちなんですけど、でも本当にそれこそ海がなければ呼吸もできないですし、食物もできない、洋服もないっていうところで、目には見えないけど全てつながっていて、何か一つすればいいっていうことではないですし、あとは本当に私思うんですけど、何か変わるときは、そうしないとっていう強制的な頭から変わるんではなくて、本当に心の内側からそうしないとって思わないと何も変わらないと思うんですよ。本当にそうだよねって思わないと何も変わらないと思うので、その一人一人が本当に内側からそう変わっていかないといけない。で、何より大事なのは、まずは自分をちゃんと、それこそ日本語で言うとおかしいんですけど、自分自身をちゃんと愛してあげないと、どうやって外の世界を愛するんだろうって私思いますし、自分自身が健康じゃないと、どうやって外の世界を健康にできるんだろうって思うので、まずは自分をしっかり大事にしてあげると、その平穏な、時間が自分の中にも流れていくので、そうすると、外の世界に対しても、その家族だったりとか、なんでしょう、恋人だったり、仕事の仲間だったり、誰でもいいんですけど、その対、外に対しても、そういったゆったりした心、優しい心になる。で、そうすると、それがまたこの波紋のように、どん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 広がっていって、ゆくゆくはいろんな問題も解決するんじゃないかと私は思うので、まずは、一人一人が自分事として捉えて、一人一人が自分をちゃんと大事にしてあげるっていうところから始まるんじゃないかなって思うんです。ありがとうございます。なんかもう、なんかやっぱりずっとやってらっしゃる、もう本当にこう、なかなかいらっしゃらないようなことやってるお立場なんで。誰もいないので。誰もいないですよね、この表現は。はい、いや、とにかくちょっとこれ今日まあラジオの放送なんですけども、あの写真はね、たくさんの人に見てほしいなと、本当ですよね。ぜひ。という二木さんの、愛さんのインタビューだったんですけど、本当に独自の、表現をお持ちでいらっしゃるし、うん、で、やっぱりその源流っていうのは独自の経験から導かれるものなんでしょうね。うん、もう本当その通りですよね。ただ海があったかいだけにこう、とどまらず、うん、内側から自分を変えていくっていうところまでね、気づいてるっていうところはすごいですよね。やはり、こう素潜りでやっぱり水族としてね、その対話をして、環境というものを当然自分のこととして感じてきた、これまでだと思うんですけども、はい、その上でまあ最後に固いインタビューをちょっとお願いしたんですけども、その自分ごととしてその環境を捉えるっていうのは、もうこれは本当にずっと指摘されていることですけども、やっぱりこういう経験をなさってきた方が言うと、がぜん説得力が違うというかね、厚みがあるというかね、なるほどっていうふうにこう
うなずいてしまうんですよね、この人ね。そこが非常にこう今回インタビューでは印象に残ったところではあるんですけどね。これを聞いて改めてこの二木さんの写真見ると、本当にこうどうですか、なんていうんですかね、はい、いろんなこうことをされてこの一枚がやっと撮れたんだなっていう、伝わりますよね。伝わりますね。なかなか貴重なシーンですね、これ。イルカがこう、まあ、言ってみればこれなんですか、2匹、2頭接触してるそのすぐ下に二木さんがいらっしゃってるとかね。キス、イルカがなんかこう。キスしてるにも見えますけど ね、 見えますね。その下でね、二木さんが見守ってるみたいな感じですけど ね。あとこのサメとですね、こんな面と向かい合ってるの。これも不思議だったんで、これ危なくないんですか、そうなんですよ。それやっぱり、本人がおっしゃってる通り、同じようにこう呼吸をしているというところで対応すれば問題ないんだと。そうなんでしょうね。話でね。はい。もう本人ならではなんですけども、ちょっと今日ご紹介するもう一つの情報としては、もしかしてこの放送、関東でエリアフリーで聞いてらっしゃる方もいると思いますけど、今実は東京の銀座でですね、二木愛さん、あさって28日まで、個展をやっていらっしゃいます、銀座8丁目のアートフォーソートというところで、中今2021 Here and Now というタイトルでやっていらっしゃいますので、関東の方行ければですね、行っていただければと思いますよね。はい、はい。